全然匂いがない。少ないからか。塩水の臭い。臭くない。塩水を出すためにつけておいてみる。確かに臭くない。沸いたやつ。見た目は新品と同じぐらい。匂いはまあほぼない。ない。こちらは猫ピタをもう一回つけたやつ。はい。出てきた水がきれいですね。
チームやってきました。法政大学去年夏2年生高橋翔太さんが病で亡くなりました。